皆さんでどうも、白戸さんでござる。僕、参上。今、新しいビデオがある。今度こそページ10号でエクサスカオス漫画。そして、真実の時間が来た。一つと二つの風味は、僕の PFIX に日本語字幕に読みます。ペテロンに英語字幕はメンバーシップとよくできます。忘れずに購読し、いいねを残し土をゆくにして、ペテロンや他のメディアでは私をフォローしてください。これはコンテンツ作成と私のチャンネル自体に非常に役立つためです。皆さんありがたいです。命を安ぜ。